伊之助か、せがれよ。せがれではない。伊之助、またそのような。
そなたはわしがおかしくなったというが、さすがにせがれを間違えるわけ。せがれよ、若様のことを案じ、この守り鈴を。な、お前さん、ちっとは忍びらしく取っておきな。これは侍には真似でき、まあどうするかは戦う術など忍。
目をつぶり鈴の声を聞いてやるといい。その鈴の音が呼び覚ますじゃろう。眠っちまってるお前さんの古い記憶を。何をおかしな。教えてくれ。流線詣の年であろう。流線詣三年前か。武士殿は古い記憶と言った。何も覚えてはおらぬが、これは過去ということか。No!
であれば、歩道の死ぬ奴らを頼む。手に入れた。任務か。ああ、忍び騎士は騎馬者というたが、任務を仕込むことでその騎馬は形を変えることができるようになる。敵盾ならば打ち砕き、素早き敵ならば仕留め撃つ。仕込んだ任務が増えるだけ敵を殺す術も増えるじゃろう。殺す相手なりの殺し方を持つ。そういうことじゃ。随分と詳しい。いかんな。いつまでも血生臭いことを言うておるから、仏の顔も鬼になるのよ。どれ貸してみろ。わしが任務を仕込んでやろう。その忍び義手、随分と腕に馴染んできたようじゃな。お前さん、これを取っておきな。これはお前さんの牙でどう噛み殺すか、それが書いてある。要は忍び騎手を使った戦い。わかった。まったく、義手の忍び技などもはや無用と思っておったが、わからんものよな。
Yeah.